庭に野鳥を呼ぶ。春になりました。春には山を散歩したり、友達に会ったり、踊ったりします。昨日、誰かが春になっても嬉しくないと言いました。でも、その時に幸福は春がもたらす一番大切なものだと思いました。不幸は自分の幸福を取り上げません。自分の幸福は自分で探さなければなりません。自分の幸福を得るためには毎日一層努力しなければなりません。それは自分の気持ち次第です。自分の幸福を得るためには自然と友達になる必要があると思います。自然に自分が取り囲まれていると、私たちも自然の一部であることを思い知らされます。私は自然に取り囲まれているのが大好きです。そして日本人も自然に取り囲まれているのが大好きだから、私は日本語と日本の文化を勉強しているんです。去年、東京で日本の野鳥の本を買いました。この本には、庭に野鳥を呼ぶという章がありました。確かに、この本の作者が言うように、鳥を自分の家の庭に呼び寄せ、鳥を間近に見ると、本当に幸せな気持ちになるものです。この本を初めて読んだとき、本当に鳥がやってくるのか疑問に思いました。庭に野鳥を呼ぶためには、まず餌台や水場を作ってやります。特に食べ物の少ない冬に置いてやれば、やってくる確率は高いはずです。食べ物にいろいろな種類を取り混ぜれば、鳥の種類も増えます。鳥たちの好きな食べ物は、ひまわりの種、パン、リンゴ、みかん、毛虫などです。いろいろと頑張ったので、1年後、ついに庭に野鳥を呼ぶのに成功しました。今もなお、庭に野鳥を呼ぶことは、私の幸福を得る手助けになっています。